ケツだけ映ってる。ケツ映ってる。大丈夫かな。水下健二のおしゃれ劇で、今回も T フィットネスやってきました。T フィットネスの T はトライアングルっていうのをこの前聞きました。はい。たけしの T じゃありませんでした。で、今回20回目です。ということで、水下健二のオフサイドギリギリ、この筋トレバージョン。なんと今回はゲストがいらっしゃってます。こちらの方です。どうぞ。はーい。よろしくお願いします。笹井千代さんでーす。笹井千代です。ね、まあササッチと僕は呼んでますけども、はい、ササッチはね、テレビ埼玉で、GGR という浦和レッズの応援番組を、ね、一緒に MC をさせてもらってるんですが、はい、実はササッチ筋トレ大好きという大好きです。だから俺は本当に、上京してから空いてたんですよ。はいはい、上京してから結構ねそう、2年ぐらいか、はい、空いちゃったから気を引き締めて、はいはいはい、直していただかないと。ああ、そうね、フォームをね。そう、笹井さん、笹森さんですから、はい、ね、笹森さん、もう縁感じてます。笹津さんですね。なので今日はちょっとベンチプレスとか、はい、基本的なことをやっていこうかっていう感じで、ね、お願いします、ね、フォームを直していただいて、笹井千代のちょっとね、どの程度やるのかっていうやば、怖、楽しみですね。はい、頑張ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そうですね、実際にやってみましょうか。はい、ウォーミングアップ。でちょっとグッと上げていきましょう。で、一回肘を下ろしていきます。そう、ここからスタートで、ディープを下ろしていきましょう。で、押していきます。はい、1、2、僕、話してみていいですか。はい。うわぁ、ね。お、でも、できますね。いけ、いけ、いけ、いけ。あと、3回ぐらいいけますか。OK。これでも女性で20キロをこのフリーウェイトのベンチプレスできたら結構いい方です。最初、やった。普通上がんないんで。上がるかな。上げてじゃないですか、ほら。よし、OK。帰っていきましょう。じゃあ、佐々木さんは20キロで、いや、多分15キロぐらいで追い込んで飛びかもしれないですね、今日。はい。グローブしていいですか。おグローブ持ってんの？あ、持ってます。自分のグローブ持ってんの？いや、もうね、豆とか出したくない。まあね、すごいですね。すごい、なんか手が、はい、行きましょう。はい、そして、ここの爪にぶつけないようにそれだけ頑張ってください。いいぞ。はいはい、はい、オッケー。繰り返しになっちゃう、肩、怪我しちゃうと思うので、そこは気をつけて。肩上がっちゃうんだよね。肩上がっちゃうんだよ。肩上がっちゃうんだよ。嫌な先輩っすね。はい、写真撮ってもいいですか。はい、ちょうどです。5回アップで、よし、 OK。 さすが、皆さんまだアップなんでねよし、じゃあ合計3セットいきましょう。で、2セット目ちょっとグーってくるぐらい追い込んでいきましょうか。はい、はい、呼吸忘れるな、確かに。呼吸忘れてますね。酸欠だぜ。呼吸忘れてる。呼吸忘れた先輩が酸欠だ。酸欠忘れると本当にね、大変でしたね。で、今日3回ぐらいにしてみましょう。上がるかな。おお、いける、いけ、おお、ナイス。うわすごい。いけねえわ。最後いけねえわ。いや、すごいっすよ。初めてじゃないですか、70キロ5回。そうだな。よし、行きましょう。お願いします。はい。20キロ。6回から8回ぐらいのペースでするか。行きます。はい。OK。いいね。今度からね、フリーのベンチペース頑張ってみてください。じゃあ、ミニさん、これ最後のペースです。はい。5回。そう、不思議だったです。さっきやったじゃないですか。はい、いいっすよ。つぶそうだね。うまいペース。この子の踏ん張り。別のところがある。 OK です。じゃあちょっとしゃがんでみてください。はい、じゃあちょっと6回ぐらいで大丈夫です。OK。 結構
ケツだけ映ってる。ケツ映ってる。大丈夫かな。骨盤引いて、はい、これだとちょっと丸めすぎなんですけど、うん、この状態、あ、そうそうそう、こう、これでしゃがむって言ってます。はい。あ、そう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 。で、で、ふかふか。全然いける。効いてる。お尻に、より効いてる。効いてる。よし、OK。はい。効きました。きやす。あ、OK、OK。きた。今の感じ。きやす、足きやす。で、骨盤まっすぐ、ちょっと待って。そう、これ絶対意識します。これまっすぐじゃないのか。これ正直これ右足効いてるじゃないですか。ここ開いていくんですよ、骨盤。はいはい。ここしっかり締めないといけないです。はい。はい、行きましょう。オッケー。うらっ。今大丈夫、効いてました。効いてます。お尻に。ここだ。オッケー。あれだ。選手交代。あ、俺か。ふみさん、今日なんか、青山に。ゆっくりしゃべる。じゃあ。はい、オッケー。踏ん張らないで。はい、よし、オッケー。いいですね。これあと、それぞれ1セットずつ。はい、よし。よし、頑張ろう。オッケー、来ました。来てる。お、いいっすね。出てきてる。いいです。よし、止めましょう。オッケー、ナイス。来ましたね。よし、オッケー。きつい。最後はミニさんの仕事。はい。さあ、ミニさん、重量上がってますよ、うん、上がってください。ちょっと呼吸整えてたんですよ。反対分、呼吸整えてたんです。そうね、はい、だから足やった日って結構代謝っていうか結構うん、うん、太りづらいじゃないですか、うん、そうそう、やったのか。だからもし何か食いたかったらまた足を追い込んでから。そうだ、食うために、食うために、食うために。オッケー。あー、よし、全部。おお、全部だ。全部メモしてるんですよ。そうそう、重量すごいよね。すごいっすね。うん、あ、というか、下半身の日、ちょっと恥ずかしいんですけど。お、すごい、すごいっすよ。胸すごいっすよ、これ。恥ずかしい。でもやっぱり自分で何キロでやってたかって忘れちゃうので。あ、でもいや、普通メモかかりっす。え、え、すごい、変わらない。すごい、ダンベルです。え、これダンベル体の朝は今上に、そう、上に上げてきたらここまでで大丈夫です。はい、ゆっくり肘開きながら、こうですか。そうです。おうおうおう。で、さっき言ったのがこの姿勢に対して押す人ってこうしちゃうんですよ、はい、じゃなくて重力に対してはこうなので、はい、そこだけ気をつけていきましょう。はい、で、終わったら膝に持ってくる。 OK、はい、で、畳んで、そう、うん、完璧ですよ。今、その買おうとしてるやつはもう本当にカチャカチャってやるだけで、うん、重量が上がる。そうなんですよ。はい、よし、OK。 うわっしゃ、余裕だぁ。一回、はい、伸ばしたとこ必ずスタートにした方がいいです。これ伸ばしたとこってフォーム作れるじゃないですか。お、確かにですね。はい、で、ここからスタート。綺麗ですか。綺麗です。綺麗です。大事です。はい、はい、褒めてほしいんでね。褒めてる感じがしました。1で、内側に行き過ぎなくていいです。 OK、うん、ぜひ自分でやるときはまあ4キロ、5キロから始めていいです。起きれます。もう一回、あ、もう一回持ってきたら、よいしょ。そう、いかついな、もうか。お前、いえ、いけます。すごい、せーの、強そう。オッケー、ナイス。すごいですね。だあ、よーしゃ。声でこれよ、きますよ、ね、重いんだよ、マジで。ああ、すごい。じゃあこれやっていけそうっすか。はい、いけそうっすか。背中、背中、いや、だから本当にダサいんですよ。何がダサい。あ、フォームが。フォームが。
いいじゃん、ダサい方見せてよ。いいっすよね。ダサいし、多分ここが出る、あ、さっきみたいな小学生があるので、ね、ラットプルダウン行きましょうか。じゃあラットプルダウンね。ラットプルダウン、ラットプルダウン入ります。なんかこうでそう意識してこうだよな。はい、いいですよ。これでこれ寄せる。で、これ今こう締めるじゃないですか。はい、だからこのまま上体倒していいですよ。ちょっとだけ後ろ、こっち、こっち、これ反ってる。一回締めて、この状態のまま状態を後ろに。あ、そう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 。おーおーおー、ここで何を握ってください。こう。あ、そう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 。十。左ちょっと引っ張りがいいですよ。左。今みたいに左もっと意識します。あと3回。いろいろ分かりました。あ、大丈夫ですか。高いですね。これ。あのやってる時に「あ、反ってます」とか「締めてください」って言うと意識できないじゃないですか。できない。だからそれを普段からエクササイズとしてそういう動きを取り入れて感覚に入力していかないと難しいんですよ。使い方とかですか。使い方を覚えていかないと、そういうエクササイズとしては難しいので、はい、うん、をちょっと最後それやりましょう。はい、こう。あ、そうそうよし、はい、1。いいっすね、これちょっとグリップ安定した感じしますね。本当だ、はい、OK、 うん、こうは正しいっす。はい、はい、よし、はい、 OK。 大丈夫ですか。大丈夫、大丈夫、外れます。大丈夫、土踏まずがついたわ。え、そっちっすか。兄さん、じゃあ行きますか。え、同じとこでいい。もちろんです。OK。 よし、下まで行くか分かんないよ。よっしゃ、じゃあこっちかい。あ、近い。それ難しいですよね。これ毎回やってるんですよ。よっしゃ、はい。初めて見たからな。左足伸ばすとき右手も伸ばし、まあ、よく見るやつですけど、右手を後ろに伸ばして、そうそうそう、あ、これは伸ばすね。ここはもう固定ですね。はい、で戻していきます。両同時にで反対、右足伸ばして。頭使います。大丈夫ですか。めんどくさかったら片側で一回ずっとやっていいですよ。あ、そうか、はい、はい、5回ずつぐらい。難しいね、これ。難しいですよね。浮いてきちゃう。浮いてきますよね。なんで？腰を浮かされるのね。そうです。じゃあ手か足が分かんなくなる。そうですよね。分かんなくなる。はい、OK です。で、これできないじゃないですか。はい、なので、これから腹筋トレーニングとか、うん、もうそういう意識を持って腹筋やってほしいんですよ。はい、そうするとその周りの筋肉をしっかり鍛えれる。OK。 そう、こういうのをやっていかないと結構難しいです。で、今のこの感覚意識した状態で腹筋をやっていきましょう。はい、足ちょっと上げます。うん、この状態でもう効いていきます。そうですね。で、さっき手上に上げてくれてたじゃないですか。はい、その状態でこれ持っていきます。はい、で、ここの肋骨締めるように体を丸めていきます。ぐっと、これで1です。はい、OK。 この状態で丸めていきます。そう、そう。あ、でもいいっすよ、これでいいっすよ。はい、6。じゃあもう1回、10回、1、2。首カッカカやってみたいな。首カッカカですね。一回ボール外しましょう。じゃあ、最後も同時にいきましょうか。こうでいいですか。で、そうです。持ってるっていうか、さっきと一緒ですね。手、普通に伸ばして、はい。はい、じゃあ行きまーす。上半身ができないんですよね。はい。OK。 はい。腹筋したいと思います。まず。はい。でもそうすると楽になると思う。さっきの。あ、ちょっと引き寄せて。はい、行きましょう。レディー、ゴー。OK。ああ、
朝たちも筋トレやりましたけど、どうですか、はい、実際こうついてもらってやると、はい、いろんなね、うん、ことも教えてもらえますけど、うんうん、やっぱり自分のね、うん、癖とかがね自分で分かんないじゃないですか、はい、そうだから、まあ、細かく直していただいたので、うん、まあ、自分でも頑張りつつ、はい、まあ、やっぱり人とやると楽しいですね。そうね、まあ僕ら、まあ、パーソナルなんでいつもね2人でこう、はい、黙々とやってるんですけど、まあ、なんかね励まし合うじゃないですけどね、それはそれで頑張ろうってなりますよ、はい、あと3回とかを頑張れますよ ね、自分じゃできない、追い込めないけど、いやただね、笹井さんのあのグローブ2種類持ってるっていうねえ、うん、普通だと思って、おかしいですよ普通じゃないの、あれ、いやいや、びっくりしましたね、かなり本格的、まあ、やってるのは仕切りだけど、はい、ね、いやいや、まさかそのグッズまで持ってるとなんか俺も買わなきゃいけないかなとは思わなかったですけど、え、持ってないです大丈夫、買いましょうよ、なんかあとあれのやつの専属のやつもあるみたいだから引くやつも、あね、それもぜひ買ってください、ね、あとメディシンボールも、メディシンボールも買ってください、持ってこいかな、ね、はい、まあ、でもまたちょっとね、はい、やりましょう、お願いします、楽しかったです、はい、こんな感じでやっております、はい、支えのケツが割れております、はい、4つぐらいに、はい、こんなんでいいのはい、ませんよ。ああ！どうしようだろう。